車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車ジャーナリスト、ツッチーパフォーマンスです。今回はボンドショップ名古屋からカスタマイズさせていただいた車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのは井村店長です。よろしくお願いします。今回紹介する車がこちらなんですけれども、はい、見たことあります。はい、以前も一度ご紹介させていただいてるんです。そうです。で、今回紹介するということは、ということは変わってるということです、はい。タイヤホイールを交換されて、はい、そうっす。結局、はい、まあ乗り換える車がないなという話になりまして、はい、まあ前の状態はすごくかっこよかったんですけど、うんうんうん、まあ、ちょっと飽きたなと。これ前の動画ぜひ見てないという方は、振り返って見ていただきたい。まあまあな金額の、はい、えらいこっちゃのタイヤホイール履いてるわけじゃないですか。はい、それが飽きた。飽きた。飽きた。まあまあ、うん、結局、まあ、前のは、まあ、ADV1 というね、アメリカの単造ホイールメーカーのホイールを履いてまして、でいわゆるデュオブロックで、はい、コンケーブで、はい、バキバキみたいな、はい、誰が見てもかっこいい優等生みたいな形で、まあ、優等生ちょっと飽きるじゃないですか。いや、飽きるっていうパターンもあると思うんですけど、なかなか行動に移すってないと。まあなかなかね。だってタイヤホイールセットでもえらい金額になるわけじゃないですか。まあまあまあ、タイヤホイールって それをもうほぼ2セット目、はいはい、いくということで、はい、今回ご紹介させていただきます。はい、で先に言っときます、はい、今回かなりの衝撃作ですよね。衝撃作だから賛否両論あっていいと思う。うんうんうん、絶対、まあ、これが万人受けするとは僕らも思ってないし、オーナー様も思ってないし、だからその賛否はある絶対、はい、前情報としてだから、うん、その前に配したホイールはもうバキバキのカッコつけたホイール、そう、はい、カッコつけてるやつ、はい、でそこからのしかも2セット目っていうところを事前情報として入れといていただけると、はい、まあ、今回見方が少し変わるのかな。そう、一発目でこれやったらうおーすげー どうしたってなるけど、はい、それをやった上で次のステップっていう、というわけでだいぶ前置きが長くなってしまったんですけれども、はい、一応外装のおさらいもいいですか。はい、これただの参考事ってあるじゃないですよね。ああそう、これ、はい、全てステルスで、はい、マットブラックになっております。これプロテクションしながらこのマットにできる。そうです、はい、ステルスフィルムが全身施工されているということで、はい、もうほぼ全部ですよね。ほぼ全部です、はいはい、この手の車貼っていただいた方が走る車ですから、うんうん、はい、そう、すごくこう気が楽になりますね。はい、そして結構あれから年月経ってますよね。経ってるけどなんか全然劣化した感じもなく、そう、まあ、保管状況だったりもあると思うんですけど、状態はいいと思います、はい、まあ、その辺参考にしていただいていいのかなと、はい、あとはカスタマイズは本当にしてないですよね。してないです、はい、なんか乗ったりとかつけたりとかしてない、はい、本当に足元全力投球の車、はいはい、ではその衝撃作を見ていただきましょう、はい、こちらです。はい、ですね、これ飯村さんから僕送られてきたんでしたっけ。写真が、写真送ってないかな。飯村さんが SNS に上げたのを見たのか、はいはい、考え込んでしまいました私は。っていうのは飯村さんの意図はどういう意図なのかなっていうのを探りたくて、はいはいはい、で僕的解釈でいくと、はい、5本スポークに見えるじゃないですか、ここに、はい、ここまでは分かりました、うんうんうん、まずとりあえず HRE のね、はい、555GTM という去年の8月に発表されて結構何もない時にポンって出てきた新作なんで、はい、現物を多分誰も日本の人はまず見てない。あ、そうですね、確かに。そうそうそう、オープンハウスのタイミングじゃないじゃない、そう、その後で追加されたモデルということで、なんでヴィンテージ GT シリーズっていう SUV 非対応の M なんでモノブロックのホイールになります。でフィニッシュはオールブラッシュドクリア、これ全部ブラッシュドなんですね、はい、これ名前から読み解くと、うん、まあ、ヴィンテージなんで、まあ、ちょっとそのクラシックな感じなのと、はい、GT なんですね。そう、だからやっぱりレーシングのディッシュを意識してる。そう、だからものすごい台形もできないし、うん、SUV もダメよっていうシリーズ。だメーカー側としてはもうそういう車を狙ってる。そうです、はい、だから今年のオートサロンに出させていただいた GT3RS もヴィンテージ GT シリーズの 501GTM。 あ、そっか。で今回のやつが 555GTM と言ったら、この真ん中と外側、外側は一緒ですけど真ん中が違うということですよね。そう、はい、うん、というわけで今回このぶっとい5本スポークが見えるシルエットになっていると、はいはい、結構こう80年代かな、うん、グループ C の車とか、はいはい、もうレーシングの車はもうみんなこういうぶっとい、そう、そう、だから今回、まあ、僕の中では
グループ A の、はい、カルソニックスカイラインが5本スポーク、はい、32の時代の、ね、レーシングカー、うん、あーそうですね、青いやつはそうで、はい、白い5本スポーク履いてて、はいはい、まあ、やっぱ GTR といえば5本スポークでしょっていうところが、まあ、まず大きいかな。なるほど、うん、あえてメッシュのその GT3 RS で履かしたようなやつじゃなくって、こっちを選んでる。そう、まああとは誰も履かないであろうとですね、なかなかこの発想がまずなかった。そうですね、35 GTR にディッシュのホイールを入れるっていう、うんはいうん、で今回も一応僕の中ではいろいろシミュレーションをして、まあ、この車に新作のその GT シリーズをいろいろ当ててみて、まあ、もちろん501も当てたし、違うものも当てたしってやってた中で、これ新しいんじゃないみたいな。なるほど。そうというのがあったので、もうこれしかないと思って。もうインパクトをもうあえて狙ってるわけです。そうです。でもう一つ重要なだなと思ったのは、うん、これあの HRE でやってることが非常に意味があるなと、はい、ですでこれが例えば無名のディッシュのホイールとか、うんうん、なんか流用のディッシュのホイールとか、うんうん、もしくはすごい安価なものでやっちゃうと、うんはい、安っぽい感じになっちゃうじゃないですか。そうこれちゃんとこのしっかりしたブランドの、はい、しっかり作り込んだホイールで、うん、しかも高額なわけじゃないですか、はい、そこで、はい、あえてこう言ったらこう衝撃作を作るって、はい、相当遊んでるなって。そうなんです、そうなんです。でもう一つこのシリーズってこうディッシュなんですごく重たく見えるんですけど、うん、裏がめちゃくちゃ削ってあるんですよ、ね、そうめちゃくちゃ削ってある。なんでやっぱそこは、まあ、HRE らしいというか HRE でしか今現状は多分僕らは見たことない、裏側もちゃんと削ってありますよっていうのは、まあ、GTR っていうものすごいパワーがあって走れる車なんで、そういう性能の部分も、まあ、あのスポイルしないホイールになってます。で当然ここ抜けてないんでこの分は重くなってるんですけど、うん、すごいのがこう横から見るとめちゃくちゃ分厚いディスクに見えるんですよ。けどこう返しがついてるだけなんで、実際裏側めちゃくちゃ削ってあって、実際はすっごく薄くできてるんですよね。そうです。だその辺ができるのは、うんまあ、本当に HRE ぐらいしか今のところない感じがしますよね、うんうんうん、そうね。もちろんこの先ね、いろんなブランドがその裏側を削るっていうことにやってくる可能性はあるんだけれども、まあ、今現時点だと、HRE だけかなというふうには思います。なるほど。ただむちゃくちゃつけづらいモテない。そうモテない。こうするしかない。モテない、見えない、はい、で当然あのでっかいキャリパーもついてます、はい、そこに当てないようにつけなくちゃいけないわけですけど、はい、そうです。まあ、これはもういろいろ衝撃ですね。これは本当に、はい、だからちょっと前に、まあ、あの SNS とかチェックしていただいている方は分かってるかもしれないですけど、ニスモの GTR、うんうん、であれは HRE の R101 ライトウェイト、はい、だもうあれはもう完全に走る車で、はい、もちろんそのサイズも20インチ純正のまんまキープして、タイヤも走るタイヤをセットアップして、はい、足も変えてっていうのと本当に対極なところにいる、まあ、GTR だけど、まあ、このオーナーさんも最初にご来店いただいた時、その ADV1 履いた時も GTR なんだけど他の人と同じなのは嫌なんですよ。なるほど。って言っていただいてうちに来ていただいた。で、まあ、その時に一番かっこいいよねって思われる ADV1 履いていただいて、で、まあ、その基本の考え方があるんで、はい、他とかぶるのが嫌だ。なるほど。そう普通じゃつまらんという話なんで、はい、まあ、ここにたどり着いた。もうただでさえ一周回ってたのをもう一周回ってた感じなんですけど、そうそうそう、だからこれすごくカッコつけてるんじゃないっていうのが分かりました。はい、はい、これどうですか、カッコいいでしょ、めちゃくちゃカッコつけてるでしょ、うん、じゃなくって、そうそうそう、もうあえて言ったら外しの、そう、はい、かなと。そうで、それが HRE だからやってる。確かに。だからこれが HRE じゃないブランドでこれだったら僕は正直それは進めなかったかもしれないし、ただそれが HRE で出してこられちゃったんでやるしかないですよ、ね、なるほど。でこの組み合わせを見た時に、うん、僕あの最近というかあの高級ブランドで外しのアイテムってたまに出てくるじゃないですか。最近出たあの 2D の服知ってます？マインクラフトみたいな、某高級アパレルブランドが出してる 2D に見える服とか
あとまた別のブランドですけど、そう、はいはいはい、また別のブランドですけど、うん、もうどっからどう見てもホースバンドな、うん、あの指輪リングとか、はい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 、それってもうそういうことじゃないですか、うんうんうん、もう本当にそのブランドの遊び心というか、もうそれを思いっきり感じるこの組み合わせ、ね、はい、これがだからなかなかできないなっていう、なかなかできない、そう、はい、もう普通かっこつけちゃうじゃないですか。そう、それがね、やっぱりその、まあ、間違いないし、かっこいいのは分かってるんで、それはもちろん通過点としてもうすでにやったものなんで、もう言ったら本当に遊んでる。そうです、車もそうだし、ホイールを変えて遊んでると、はいはい、でその遊びつながりなのか、はい、すごくこうホットウィールっぽく見える。そうね、はい、割とこう GTR なんだけどちょっと可愛くなった、可愛く見える、うんうん、けどあの午前中撮影しましたけど、はい、あのスペックはそのままなんで、はい、早い、はい、えぐい加速をしていくっていうこんな足元になってる、はい、で足回りだったりとかっていうのは前回は引き続きですよね、はい、カーベイの HS で、はい、車高は下がってます。今回ホイールだけの交換ということで、はい、あとは横だったりも今回触れてないもんですよね。そうで、今回のその車は、まあ、前回触れたかもしれないけど、こういうそのシルバーの部分は残してるので、なるほど、よりなんかこうブラシドのホイールを履いて、うんうんうん、調和が取れたかなと。確かにバランスは、うん、はい、思います、まあ、全部塗っちゃうのも手ですけど、はいはい、まあ、バランスよく残すっていうのも非常にいいんじゃないかなと、はい、そして後ろも、はい、あの今回は前後違いとかではないんです。ではないです、はいはい、まさかの4本通し前後ともに、はいはい、ただキャラクターは結構違って見えますね。そうね、あの後ろはもう結構反ってるんで、立体的にだいぶ見えるかなと。で、まあ、HRE の本国のインスタグラムでもあの355がすげえすげえつって注目でしたけども、はい、まあ、タイヤサイズも 12.5 12J か 12J に35525、アベンタドールの純正タイヤリアの、サイズがそのまま入ってます。ご覧ください、リアル35525 21っていう、はい、入るんすね。入ります。でこれ別に当たったりもしないんですよね。しない。この35GTR のポテンシャルの高さ、そう、はい、でこれだけ遊ぶということで、はい、で先ほど山田さんからフィニッシュが全部ブラッシュドっていうことで説明があったんですけど、うん、これ結構違って見えますね、はい、この天面とこの掘ってあるところで。ああ、確かにね、天面はすごく平らなのか、すごいこうブラッシュドの面、規則正しい面が見えますけど、ここってなんかストーンにも見えるぐらい、うん、そう、ちょっとなんかねラウンドしてるからじゃないかなと思う、ね、ああ、なるほど、光の反射が均一じゃないからってことですか。ペタッとしてない。違うカラーとかでやったらまた見え方も、うん、また見え方も組み合わせられる車、うん、まあ、いろんな可能性があるホイールだなっていうのは今回改めて思いました。でやっぱりその HRE のブラシはすごい綺麗、うんうんうん、これ面が割とこう多いホイールでブラシをってやると、まあメーカーによってはムラがすごい確かに目立っちゃったりとか、均一に仕上げなくちゃったね。そうそう、はい、なんですけど、うん、ものすごく綺麗なフィニッシュに仕上がってます、はいはい、こんな感じのリアホイールになっております。じゃあ最後になりますけども、はい、今回本当に車のいろんな可能性を感じました。ある程度こう決まった方向性ってあるじゃないですか、うん、この車のいじり方こうだよねとか、フェラーリだったら例えばカッコつけたホイールが絶対似合うよねとか、 35GTR だったらちょっとスポーティーな体育会系のホイールの方が似合うよね、うん、それをちょっと外してみるっていうのもすごくいいなって、うん、そうそうなんです。ただそこでやるのに重要なのがやっぱりそのちゃんとしたもので真面目にふざける、そうそう、はい、それすごく大事なの。それ中途半端なものでふざけちゃうと、うん、なんかこうそうならないじゃない。そうなの。ちゃんとしたもので個性的にするとか、はい、そうです、真面目にふざけるってすごくこう楽しいし、はいはい、車を楽しんでる感じがすごく外に出てるなって。そうね、HRE でこのデザインがあるんだっていう、うん、そもそもだ、そういうところもそうだし、きちんとした、まあ、メーカーのものを使って、きちんと遊ぶっていうのは大事かな。こう木を照らってるというか、うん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 、王道のこれ誰が見てもかっこいいでしょっていうのじゃなくて、うん、個性的なラインナップとして今回こう、そうです、はい、ヴィンテージ GT シリーズ出してるわけじゃないですか、はい、まさにそれの本当に落とし込んだ形だなっていう。そしてですね、今回このホイールはかなりあの可能性を感じました。そうでしょ、これやるんだったら、うん、はい、そういろんな組み合わせ考えられる、これいけんじゃない か、はい、なんかこれがまたセンターロックになったりすると、あ、そうですね、また雰囲気変わってくるし、確かに一応その SUV はダメだけどセンターロックはできるんで、はい、
なんでそのセンターロックの車にこういうものを履いても面白いんじゃないかなと。じゃあもうチャレンジしたい方とか、はいはい、ぜひ普通のじゃあ満足できない方は、できない方はあの飯村店長にご相談いただければまだまだ引き出しありますよね。はい、はい、というわけでぜひご相談ください。というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録と各種 SNS のフォローもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。